はい、ハンベです。今日はですね、YouTube の動画に音をつけたいと思いまして、それで今、効果音を、無料で、ダウンロードできるところで、ある程度ちょっとダウンロードしてみて、どんな感じなのかっていうのをね、実際、使ってみて、よかったら使ってみようかなと、自分の動画で使ってみようかなっていうところを、やってますっていうことでね、今後ね、よく感じが良ければ、本動画の方で使っていこうと思ってます。今日はそんな感じで、仕事をしてます。